チャオミナちゃん、こんばんは。お久しぶりです。今晩ラザニア作りましょうか。いいね。カメラの後ろつまちゃん、つまちゃん、こんばんは。で、始めましょう。うん。Let's go. One onion 玉ねぎ。玉ねぎ一つ。カットしましょう。うん。今日つまちゃん、仕事なんや。今日お休み。お仕事、お休み、おラザニア。全部おう。I'm just following. お作りましょう。で、カット。どんなカッ大好ト？みじん切り。で、ひき肉、焼肉。ひき肉400、500グラムぐらい。豚肉、牛肉。豚肉大丈夫です。でもこれミックス豚肉ビーフ大丈夫です。いつも私スーパー行く。これ全然わからない。だから漢字だからね。漢字だから恥ずかしい。始めましょう。オリーブオイルグログログロ温めて。真面目。だって入れます。はーい。玉ねぎ入れます。いってらっしゃい。10分ぐらい。かわいい。シェフみたい。で、お肉入れます。いってらっしゃい。玉ねぎよろしく。ソース時間。何のソース？トマト。これトマトペースト。水大丈夫よ。あとこれは？これトマトソース。うん。粗ごし。先にペースト入れて。うん。いってらっしゃい。混ぜます。と入れます。こんな感じだよ。なるほど。だね。今火ちょっと弱いして。静か。ペッパー。ソルト。何かこんな感じ。スパイシー。そうだね。混ぜて。休憩。20分ぐらいこんな感じ。時々ちょっと混ぜて。はい。です。ずっと火弱い。あ、ずっと火弱い。ベシャメルソース時間。で、バター70、80グラムぐらい。81。OK。フラワー。小麦粉。小麦粉。同じ。同じ？80。もしバター70、フラワー70。ああ、なるほど。です。見てください。時々混ぜて。と、牛乳800。ミリリットル。ミリリットル。800です。ミリリットル。で、ミルク温めます。ちょっとだけ温めて。Not boil. Because we don't want 冷たいミルク。ダメ。だから温めます。一番弱い火。バター入れて。今ゆっくりな。だからバタちゃん。そうちゃん。大丈夫よ。ちょっとだけ温めて後で消して。冷たいミルクダメ。感じるたや。これはダメ。熱いミルクもダメ。熱いミルクもダメ。バターいつも結構混ぜて。OK になりました。
フラワー入れます。混ぜます。こんな感じ、つんちゃん。クリーミー。で、ミルク入れます。入れます。ちょっと入れて、ちょっと混ぜて。今これボイルするミートソース。美味しそう。いやらいしそう。ソルト。どれくらい？ちょっとだけ。今ボイルなった？でペッパー入れて、とナツメグパウダー。こんな感じよ。ベシャメルなったべや。いいな。オッケー、これまた消してボイル後で2分3分ぐらい大丈夫よ。はい。今オーブンつける。スイッチオン。200秒。度。200度。度。200度。温めます。もうちょっとバター。これちっちゃいバター。こんな感じ混ぜて。ラザニアシート。ボイルしない。そのまま。そのまま。ソースを伸ばす。とミートソース。一番インポータントチーズ。で、最後はラザニアシート上はベシャメルソース最後。で、最後ベシャメル。ベッド時間。Because we don't want to burn lasagna. O lasagnaちゃん。おラザニアちゃん。入れます。いってらっしゃい。こんな感じ40分ぐらいです。休憩しましょう。見ましょうか。見ましょう。熱そう。いいな。いい感じ？いい感じでもまだ終わってない。これ40分のバター。チーズ上に入れて、かけておいしょ。10-15分ぐらい今チーズちょっとバーンしたい。オッケー。練習したい。ラザニアちゃん、そうちゃな。食べましょうか。食べましょう。いいな。いいな。今5分か10分そのまま休み、もし今カットするちょっと難しい。難しい。
at least5分休みです。はい。今ちょっと休み。お疲れ。クールダウン。暑いから。カット時間な。こんな感じだよ。いいね、美味しそう。ラザニアできた。この動画見た。ありがとうございます。ありがとうございます。動画登録、いいね、全部シェアしてください。またね。またね。ありがとうございます。ありがとうございます。